せーの、ポアトクリスマスって言わんのかい。いやあ、切なケースキだよ。なんと言わんのかい。あ、言わんのかいって名前だったんですが、バックステップの神様本名。違うわ。あ、バックステップの神様じゃ。言わんのかいって名前だったんじゃ、バックステップの神様。違うって言ってんだろうが。前回のパートバックステップの神様のプレイで終わったんで、今回は俺がプレイで始まります。今回やりたいことはね、前回のパートで行きたい方向に突っかえとるというか、壁になってるやつおったでしょ。いたの。この先におるんやけど、あいつを倒すためにレベル上げをしたいと思います。てか、右上のやつ復活しとるぞ。いつの間にかな。星空サンタ、めっちゃかっこいいやつや。なんか美少女系の漫画に、美少女漫画じゃないな、少女向けの漫画によく出てきそうなタイプじゃんの。食パンをかぶりながら遅刻遅刻とか言いながら学校に行ってたらぶつかるやつじゃんの。確かにそんな感じのイケメンキャラだったりするかもしれない。でもこの世界にイケメンだと言ったところ強い。イケメンが容器吸ってるやん。モコちゃんがメロメロになっとるぞ。これはくそ、モコちゃんだけは面食いじゃないと信じとるのに。くそ、やりやがって。てかモコちゃんばっか狙っとるの。レンディア狙われてないんじゃか。レンディアはタコラメじゃない。倒したぞ。よし、じゃあ倒しましたよ。やりみー、こいつ何も持っていない。くそ、プレゼントの一つぐらい持っとけよイケメン。こいつもら倒せんと思うよね。レベル上げて上がらなあかんな。あれだけ強いけんレベル9ぐらいまでは最低9は上げてちょっと挑戦してみたいところですね。そうじゃの。おっ、こいつ前見たぞ。問題なしじゃの。まあ頑張ってますから俺だって。わしも頑張っとるよ。ですね、何を言おうとしたっけ。忘れんな切なケースケ。多分何も言おうとしてなかったと思う。カラフル、カラフルすぎサンタって言うほどカラフルじゃないね。確かに普通のサンタよりかは色多いぞ。色多いけどな、そこまでカラフルと言うほど、カラフルすぎると言うほどカラフルでもないじゃろう。そうですね。てかそれよりも、あ、モコちゃんやられた。何やっとるんじゃお前。モコちゃんばっかやられすぎじゃろう。こうなったらレインジャーだけで倒してもらおうじゃないの。頑張れレンディア。あ、急いで。わー、こいつダークホース枠じゃ。腕が長いけんめちゃくちゃ強いんじゃこいつ。どうしたよ切なケースケ。交代します。わしが実力を見せてやる。1万年以上生きてきたわしをなめんなよ。いや、1万年以上生きてきたからね。あなたゲームどれくらいしましたか。ほらそうなりますよね。生きてきたからといって、あ、可愛いじゃないですかこれ。なんて読むんこれ。なんて読むんじゃ。わかりませんね。おいら漢字苦手ですからね。わしも漢字取れるとかしたら正解率 1% くらいじゃ。ダメじゃないですか。普通にダメじゃないですかそれ。こんな女の子を焼いたり殴ったりするのは、あ、眠らせてくれ。おお、聖夜の夜が安らかにみたいな感覚じゃ。ああ、これやばいぞやばいぞ。ってかこいつ眠らしてばっかじゃないか。これは打ってほしいやつ。あ、ようやく殴ってきたぞこの野郎。可愛げがないぞ。可愛げがないよ本当に。最近の子供はみんなこんなんかの。もうこいつ使っちゃうもんの。眠らされたら困るからの。眠らされてない、よかったよかったぞ切なケースケ。いちいち俺の名前呼ぶのどうかと思いますよ。ネタ押した。お、今日初のプレゼントボックス、これが欲しかったんじゃ。 HP はまあ大丈夫かな。そうですね、この辺のやつはまだ倒しやすいなって思うんですよ。こいつお前見たの。今回のパートは多分とか言ってたら、なんかすごいの来たぞ。いや、さっきのやつとのギャップがすごいね。さっき可愛い女の子が催眠術かけたり、頭だけのやつができたり、それで極めつけはこんなマーチョ。
サンタもたくさんいろいろありますね。そうじゃの、こいつ殴ったらやばい、殴られたらやばい、こいつはエクスプロージョンで決める。あ、じゃあかやっぱり火に弱いし、言うほど攻撃力高くないような気がする。ダメだ、そんなに気合ってない。お、なんか攻撃力上げてきよった。まあ、プロテインだ、プロテイン飲んだんだこの人。多分あの白い袋の中には、白い袋の中にはプロテインがたくさん詰まっている。多分プレゼントじゃないな。まだ上げてきてる。やばいぞこれ、次の攻撃がやばい。倒せ、倒せない。あって思っとったよりはそんなに強なかったけどな。そうやね、一撃でやられるかなってちょっと心配しとったけど大丈夫だったね。回復間に合いそう。はい、間に合いました。間に合ったわ。体力いつまでアップした状態なんだろうな。わかりませんね。あ、倒しましたね。よかったよかった。おお、プレゼントだけじゃなくてマニーってなんじゃ。マニー、まさかマニーのちょっとなまった感じかの。お金ね、もうこれ何覚えてる。ラブポイズン、可愛くってもダメじゃぞ、毒じゃぞ、毒じゃぞ。もこちゃん毒持ってるよ。あー、えげつないもん見てしまったね。もこちゃんの闇の世界を見てしまった。ブラッドクリスマスの世界にふさわしいようなものを見てしまったよね。あー、もうで、テクニカルヒール。お、ヒールってことはまた回復技かの。回復技3つ目じゃぞ。すごいっすね。まずラブポイズンですが、お、もこちゃんの攻撃技てか、えげつないの低確率で毒にする、切りつけるって絶対もこちゃん剣持ってるよね。剣持ってますな。前から持っとったけど、絶対モコちゃん剣持ってなかったらついつもが合わんような技を覚えてますよ。これはモコちゃんの方が、レインデーよりもモコちゃんの方がちょっとイメージ悪い気がする。うーん、あ、全体回復ですねこれ。そうじゃの、よかったの。これ2人同時に回復したい時っていうのがたくさんあるもんじゃからの。そういうわけですよ、 RPG になったらね。うん、とりあえずセーブしたいからの、回復よりもセーブしたいから帰るぞ。よし、どんどん行くぞ。どんどん行っちゃってください。多分この辺のやつらはそれほど強くないと思うから倒せると思うんじゃ。こいつ見たの、正直カットするって決めたところは全然喋っとらんからの。そうなんですよね、もう実況者あるあるですよ。もうカットすること前提なんで、もう喋る必要ないっていうね。そうじゃそうじゃ、もう戦い集中するんじゃ。ぶっちゃけ喋りながらプレイするって難しいからな。こいつ見た、なんか今回2回目になんか今回やたら見たことがあるやつが出てくるの。まあ、プレゼントを出してくれればそれでいいんじゃかの。なんかカット多くなりそうですね今回のパート。まあカットするのは俺ですけど、頼むの切なケースケ。私は何もやらん、編集なの何もやらんからの。お、なんかさっき見たようなやつが出てきた。びっくりするわ、二重の指でびっくりするわ。わーってなって言うて、よく見てるわーってなりますからねこれ。気持ち悪いからの。こんな女の子が欲しがっていたらどう思う。行きます。こんな気持ち悪いのはさっさとわしの前から去ってもらうぞ。てかこれプレゼントじゃないのかの。プレゼントか衣装持って、あー、強いぞ、こいつ強いぞ。やばい、見た目通りのパワーファイターだった。驚かされている。おっと、こいつも小色が上げてきましたよ。厳しいところです。やばいぞ、これもエクスプロージョン。プレゼントのくせに、プレゼントのくせに。お、危ないの。どうする、回復を一旦入れるか。したほ、そうした方がいいんじゃないですかね。今攻撃力戻ったって言ったの。ならば勝ち目ありじゃ、勝ち目ありじゃもう。私を舐めるなよ、私はもうこの戦いにはセーフ、予想通り勝利じゃ。しかしドロップせんのかの。厳しい戦いですよ今回は。なかなかドロップしないんですな。てかレベル上がってほしいんですけどね。まあもう今回のパートのメインはそれじゃからの。さてこっちの方のやつも戦ってみるか。っていうか新しいやつどんどん出てほしいの、新しいサンタ。そうですね、ん。まあそれ
どう突っ込めばいいんじゃ。わかりませんね。とりあえずこいつをボコるからの。もう今回はボコってボコってボコりまくってね、経験値を魔力吸い取ってる、そんな顔してるんだろう。これ多分普段はもうちょいイケメンなんでしょうね。けどこのなんつうか魔力を吸い込む吸い取る時だけはこんな顔になるみたいな、そんなやつなんかもしれませんね。なるほどの。ってそんな嫌な顔嫌な能力欲しくないわ。いやバックステップの神様さんがもらえるとかそういう問題じゃないんですけどね。とりあえず倒しました。こいつが持ってるプレゼントってなんだろうの。顔のパックとかかな。男性やけど女性がよくやるようなシワとかを直すようなパックかな。なるほどの。ってなるほどってかの。それ本当になるほどかの。わからん。じゃあどんどんプレゼントボックスも集まっとるし、戦闘だけのパートってもなかなかありかもしれんの。できればレベルも上がってほしいんですけどね。本当にキュートじゃ。見た目からして多分手書きじゃないかの。デジタルかなこれ。デジタルっぽくないっていうか、ノートの線入ってますからねこれ。よく見たら本当じゃ。なるほど手書きじゃ。なんかマジックとかそういうのを使ったのかの。とにかく可愛らしいそんなミッケじゃ。しかし燃やすぞ。どんどん燃やすぞ。サンダーを見たら燃やすぞ。こう HP 回復しても燃やすぞ。燃え尽くすんじゃぞ。勝ったぞ。なんか燃えるって言葉何回使ったんですか今。もう尋常じゃないほど燃えるって言葉を使いましたね。もう人生の半分燃えるって言葉を使ったレベルですよ。それちょっと意味わからんぞ。意味わからんかったですね。それバナナサンタっていうかサンタバナナじゃないかな。確かにもうバナナがメインになってる。帽子かぶせただけやし。てかそいつがなんで出てき戦いに来たし。もうこの世界はわけわかめ。あ、ワカメじゃなくてパラナじゃからの。分かってますよ。そんなん分かってますよ。回復、あ、防御してもうた。ま、悪い結果にはならんかったから、よしとするかの。の、回復。あ、これ使ってみるか。回復量とか見てないけど、使い分けとかどうするかの。別にどっちでもいいような気がするんやけどね。とりあえず普通に攻撃ってエクスプロージョン。行くぞエクスプロージョン。これで焼きバナナにする。うまくなるぞ。食うんですか食うんですかこいつ。一応サンタですよ。サンタ食ったらサンタ条約第3条あたりに引っかかると思うんですけど。そんなもん知らん。お30DS ブラッドクリスマス 30DS っていうゲームにあるのかの。よし哲也圭介、わしが買ってくるからそれも実況しよう。ないと思う。この世界にはないと思う。俺らの世界にはないと思う。それそいつレンジャーはレベル9じゃ。なんでボコちゃんは上がらんのかの。わかりません。あ、そうか、パート1だったかなんかで、てかボコちゃんが死ぬ回数がちょっと2回ぐらいあったと思うんですよ。その時にあのレンジャーだけで倒した時があったような気がするんで、その時の分じゃないですかね。なるほどの。てかわしの声なんか枯れてきたんじゃないかの。なんか多分おいらが言うもんなんですけどね、あのパート3とか4とかパート1とか4とかと比べたらだんだんあなたの声変わってきてると思うんですよ。あ、そうかの。ちょっとこういうの流れてないからの。ちょっと喉が枯れてきての。そうですか。というわけで視聴者さん、ちょっと喉声変わってきてますよ。バックセブルカメ様さん、もうこの喉声変わってきてますよって思って、もうその辺は突っ込んじゃダメって言った時に可愛い子が出てきました。わし頑張るぞ。喉枯れていても頑張るぞ。この子がこんな子がいるならな。てか わし結構さ、普通はゆっくり喋るタイプなんじゃが、この実況のためちょっと早口に喋ってるんじゃ慣れてないんじゃ。そういうことにしといてくれ。そういうことですよ。ああ、やっぱりいつぞやにアドバイスとして聞いたやつみたいに、なんか女の子は強いんじゃの。そうですね、尋常じゃない全体攻撃を持ってた。全体回復で対抗度、そういうわけですね。そういうことじゃ。じゃが結構強いぞ。攻撃もなんとかしてんかったらあかんの。エクスプロージョン使わざるを得ない。なんかそれどっかで聞いたことありますね。とりあえず、まあ、エクスプロージョンの連続じゃ。お、倒した。
確かコーヒーなんちゃらって書いとったからの。お、わしに愛をくれるのか。よかったじゃないですか、バックステップの神様さん、愛ですよ。サイドステップの女神にちょっと嫉妬されんように気をつけてくださいよ。もうわかった。てかサイドステップの女神はこの動画見てないと思うけん大丈夫だと思うがの。いやどうだろう、もしかしたら実は知ってましたでコメントしてるかもしれませんよ。それはちょっと怖いの。ヤミカズサンタもうなんかツッコミどころが薄いようなやつはツッコむ、なんかコメントしなくなってきたの。ちょっと喋るんで精一杯になってきますね。てか本当喉痛いんだが。うん、今回のパートはこのパートで終わりにしますか。でも連続で撮るのやめときますね。そうじゃの、もう喉痛くての、もう多分前のパートとか前さらに前のパートと比べたらわしの声変わってるんじゃないかな。口調も多分変わってます。まあプレゼントがたくさん手に入ってるんでよしとしましょう。すごい変なのできましたね。これ見よかちに、なんかドキホーテでこんなおもちゃあるぞ。あ、ちょっとバックセブンの神様さん、ちょっと喉の痛み消えました。まあ若干の、そんなこともないわ。大丈夫ですか、ちょっと水分補給します、この戦闘終わったら。そうじゃな、ちょっと水飲んでくる。水飲んだだけでどうにかなるもんじゃないと思うけどな。そうか、そうですか。じゃあこれ本当プレゼント今回結構手入りますね。カットもするんじゃからの、それ考えたらまだパート1も中盤戦終わった頃じゃないかの。そうですね、まだ3分の1残ってるかなぐらいの感じ。じゃあセーブするんでちょっとその間に。まあ元に戻っているかどうかは自分じゃ分からんけどの。どうでしょうね、けど喉はちょっと楽になったんじゃないですかね。そうじゃの、またこいつじゃ、こいつ3回目ぐらいじゃないかの。出てきますねこいつやたら。でしゃばりにあるさばきの鉄槌じゃ、炎攻撃じゃが、またこいつじゃ、こいつ嫌いじゃ。嫌じゃこいつ、俺やって嫌じゃこいつ、こいつ嫌いじゃ。いつ攻撃力の高い攻撃が飛んでくるかわからんからの。まあ攻撃される前に倒しちゃったんですけど、今カットしたけど。マニーまだ手に入りました。マニーって何でしょうね。そしてレベルが10上がった。マニーはとりあえず最後にいっぺんに見るか、とりあえずお楽しみってことにしとくぞ。そうですね。でプラズマサンダープチレイズ2つで同時に、そしてレベル10。じゃあちょっとモコちゃんの方がレベル10になったらまたあいつ戦いに行きます。そうじゃの、とりあえずこいつじゃ。うん、それサンタじゃないと思うの。サンタじゃないっすね。サンタの被り物してるだけの、真っ黒クロスケの白い版みたいな。真っ白するシロスケって呼べばいいんじゃないかの。ちょっとバックセブンカメ様さん、今噛んだせいで真っ白白白って白一回多く言ってますね。噛むはしょうがないじゃろ、そういう人間じゃわしは。神様ですね。あ、めっちゃ増えてる。ほんと2つ同時に増えただけで、もうこの見た目がガラッと変わる気がします。やっぱり炎に弱いやつばっかじゃん。お、今攻撃力上がったの、攻撃したと同時に攻撃力上げるなんかじゃの。あ、弱かった。なんかかわいそうになってきたわ。お、なんか今回のパートプレゼントと同時にもう一つ何か落とすやつ多いですね。アップル、なんでリンゴじゃ。多分リューク的なやつじゃないですかね。食わんかったら禁断症状起こしてなんか変な体勢取るみたいな、そんなデスノートでありますから、そういう感じでしょう。それはないと思う。キンボーイ、ヒモサンタ、やべえ、前回のパートかそのあたりに出てきた豆サンタだとかいうやつと同類や。いや方向性は違うけど同類や。そうじゃの、こいつはただただベーシックなキモさじゃの。そうですね、キモオタっていうのはこういうことを言う、あ、視聴者のことじゃないですよ、視聴者さんのことじゃないですよ。まあそれはそうじゃ、切田圭介はこんな感じだろうけどの。やめえ、俺メガネかけてない。そこかい。いや、もっとブサイクって、ブサイクじゃないわと言うかと思ったけど、あ、やばい、こいつら気が狂ってやがる。やべえ、今ちょっと攻撃力高く見えましたね。連続攻撃が来ただけでなんか攻撃力が高く見えるっていうのはなんででしょう。プチレイズって、あ、仲間復活できる魔法じゃないですか。やったの。
これで戦闘中にも爆発できるからの。もうぶっちゃけ一人でやられたらもう諦めるしかないぐらいの戦力しかないからの。一人じゃなかなか敵を倒すのは難しいからの。お、そしてモコがレベル中。じゃあ一旦戻ってちょっと作戦練って最後戦ってみましょう。わかった。とりあえずもうガチでボス倒しに行くようなフォーメーションで、モコちゃんモコモコガードとですね、エンジェル、なんで魔導エンジェルやね、魔導エンジェルを使って、まあレインディアの魔法力を上げて、全体の防御力を上げて、それでその後どんどんその2つを使い次第このラブポイズンを使って相手をどんどん攻めていくっていう、そういう作戦でいきましょう。ボコちゃんの方はね、分かった。それでレインディアの方なんですけど、どれこんな感じになるんで、まあ、当然ながら一番効力の高い技なんやけど、どっちの方が効力高いですかね。相手によるの。じゃがこれまでのパターンから考えて、炎属性ですね。とりあえず攻めた方がいいんじゃないかの。そうですね、まあ炎属性か。でまあ回復ができるんで、うまくモコちゃんを支えつつの、自分も回復しつつので、なんとか頑張ればレベル10でいけるんかな。まあ、とりあえず、いや、ところは試しにって言葉を信じてみるかも。そうですね。ちなみにプレイヤーはそのままバックステップの亀様さんがやります。危ない危ない。もうぶっちゃけこの今の状態であいつの戦いに行きたいからの。そうですよ、もう無駄な戦いはちょっと今は避けておきましょ。でドンですね。なんか変わっとるけど。敵変わってるね。多分レベルはちょっと強い系のやつなんだろうけど、なんて読むこれ、出張サンタかな。出張感全然出てないですね。そうじゃの、多分おっさんなんじゃろう。多分中堅ぐらいのサラリーマン。てかサンタって大体出張じゃないかの。見た考え方によっちゃみんな出張しとるようなもんじゃないかの。確かに全世界に出張しとるって考えたらサンタ全員出張しとることになるよね。出張しないとき何してるかっていうことを考えたらちょっとわからんかの。まあね、これじゃの。とりあえずこれ、とりあえず防御を上げといた方がいいんじゃないですかね。でこっちはもうバンバン攻撃していくパターンじゃから、エクスプロージョン、モコモコガードを使ってエクスプロージョン。エクスプロージョン結構食らうぞ。てかそんなに攻撃力強ないですね今回の。やっぱランダムなんで、強い弱い敵に当たればラッキーみたいな感じなんですかね。そうかもしれん。次はこれじゃ。魔法力をアップしてエクスプロージョン。これでエクスプロージョンの攻撃力がさらに上がる。あれだいぶ練ってきたのになんかあっさり終わってしまった。モコちゃん全然攻撃してない。エクスプロージョンに合わせて終わった。まあラッキーってことにしましょう。久しぶりにセリフ読めますよ。わ、大きな雪の塊だね。雪だるま作ろう。雪だるま作ろう。そしてチョース。そして二つに割れました。悲しいこと言うなよ。通るのに邪魔だわ。雪だるまかわいそうじゃの。そうですね、ただただかわいそうですね。あー、ちょっと成分に戻りたかったのに。てか毎回毎回出てくるのかの。それじゃあ先のこの先のセーブやった方がいいですね。とりあえずこいつは倒しますよ。そうじゃ、とりあえずこいつは倒すぞ。てかどかんのかい、新しいやつ増えるんかい。これはちょっと意外でしたね。だってこいつは絶対戦いましょうよっていう、そういうアンチテーゼ的な感じでどんどん進んでいくのを防止する、倒さずに進んでいくのを防止するためのやつかなとは思ったんやけど一体倒したらここがどいてくれるんじゃないかなって思ったんやけどね。こいつだけ喋りいただきましょう。もっとランは
ラム肉どこにおるんじゃ。ラム肉、ラム肉降りただけであるじゃない。でプレゼントボックス、今回はプレゼントボックスが大量ですよ。まあとりあえず、お、なんか女の子がおるけど、これは次のパートにするぞ。あと宝箱は取っておく。パープルピアス、なんか気になるの。装備品かな。お、緑の鍵、なんか今回やばいの。カットするとはいえやたらアイテム欄の調べるものがたくさんになってしまったの。とりあえずセーブ。そうですね、これなんでしょうね。何もないのかい。何かありきてないかの。サンタを倒すと一定の確率でプレゼントボックスを落とすようです。知っとるわ。今さらや。そうすればさまざまなプレゼントが出てきますよ。サンタ教会に届ければ報酬ゴールドがもらえるし、合成屋に行けば回復アイテムや武器防具になります。プレゼントからそんなもん冷静できるのか。えげつないですねこの世界。子供が遊ぶためのおもちゃとかそういうのを武器や防具にできるんですね。えげつない世界じゃ。ドラえもんレベルじゃの。パパパパパパ、プレゼント合成するやつ名前ちゃんと考えろ。自分にとって必要そうなプレゼントは教会に渡さず持っておくのもいいかもしれません。なるほどの。全部売るというわけにもいかんのじゃの。そういうことになりますか。じゃあアイテム見ていってくださいよ。わかった。本当多いの。プレゼントボックス10個になっちゃった。やべえ、今回のパート絶対30分超える。カットしても30分超える。まあよかろう。とりあえず開いてるやつをどんどん見ていくぞ。これは鏡餅時代てか時期違うわこれ。もっと後のやつじゃなく鏡餅。餅つきはするけど鏡餅なんか。すずなけいすけ、なんかわし鏡餅が、お正月じゃっけ。鏡餅飾るってお正月じゃっけ。なんか俺ら二人なんかちょっと常識知らずな感じのこと言ってしまったけど、あれどっちだったっけ。鏡餅はお正月じゃっけ。ここカットにしますね。もうカットしとこう。これ動画的にカットしとこう。そうですね、こんなところ見せたらちょっとバカにされる。ゆうちこの動画見てる人バカにされる。じゃあ次お茶。というかの、鏡餅とお茶っていう組み合わせどうなのかの。いやそれはちょっと好み的な問題ですよ。いや合わんってこともないと思うけど、イメージはおかしい。イメージ的にはちょっと違うねって感じです。まあいいかの。マジで気になるやつが2つあるんじゃ。本当にお金だった。しかもめちゃくちゃ大金だ。でもよう見たらこれ千円札がたくさん名前だろこれ。だとにかく多い、とにかく多いよ。こんなプレゼントにやろうとしとったのかな。やっぱり物よりも金かの。大金の子供って献金ですね。じゃあ次、あクローバーは前回見たの。そうやね、四つ葉のユアさんのユアサンタが落としたんやったね。頭の予算を見た。アップル、色はみかんじゃ。みかんや。ほんとちょっとヘタの部分切ってないけどみかんやろこれ。いやー色は絶対アップルじゃねえな、オレンジだな。いやもしかしてサンタ世界のアップルはオレンジなのかもしれんし、熟化してない時期取ったからこんな色だったかもしれんし。さっきそういう深読みはいいと思う。次やってください。わかったわかった。おこれがブラッドクリスマス。文字だけかの。表紙文字だけだった。もうちょいなんか答え絵があるとかそういうんじゃなかったやね。 30DS ってなんだ。 3DS ってはあの 3D だからそういう名前付けられたんやけど、30ってなんだ。30次元みたいな恐ろしいもんがあるのかね。もうアリストテレスもびっくりじゃ。の次は、はい、これはあれかの、アイドルとかのうちわの風を送る部分に使われてるようなやつかの。確かにこれ愛のこの辺りに木の棒とか持つ部分もつけたらもうなんか
よくアイドルとかアイドルとかのコンサートで女の子が振ってるようなうちわになりそうなんやけど、特にこの愛の部分がアイドルの顔とかだったらもうバッチリじゃ。その通りや。なんか面白いもん見つけましたね。これはサンタ用ブラシは前回見たの、なんでこんなもんがあったんじゃのって感じやの。そうですよ、これも見た。というわけで回復の方ですね。そうじゃの、10個もあるんじゃ。ドン、やった、わし100点取ったぞ。いやそれは、てかこれをプレゼントにするってサンタもう PTA にしばかれてもいいレベルのことやってるね。教育には良くないが、まあそういう手でサンタとしての人気を獲得しようという魂胆じゃな。ダメです、そういうのダメです。 PTA が許しておきません。 PTA の会議にかけられた方がいいのです。ほら PTA とか言うたからまた勉強系の動画が出てきたじゃないか。なんかプレゼントで結構勉強系のもの出てきますね。やっぱプレゼントして欲しくないものナンバーワン的なもんが勉強道具とかそういう系なんでしょうかね。そういうイメージのものが多いかの。お、やっぱりみんなデスクトップパソコンは欲しがるのもんかの。てかこれ絵で描いたんかな、だいぶうまいっすね。ほんとじゃの、多分定規とかを使ったかのごとくの線の描きっぷりまっすぐじゃ、全然曲がっとる。あって間違えた、こっちじゃこっち、あと7個もある。それはプレゼント出してもらっちゃダメじゃぞ。むしろプレゼントを与える対象の方ですよこれ。違う、もうめっちゃ可愛いし、年上の美女みたいな、年上のお姉さんみたいな感じですね。そうじゃの、ちなみに札田圭介は年上と年下どっちが好みじゃ。年下です。わしは塾女。ダメだね、作者さんとなんか反対の方でダメだね。あ、作者さんのことをダメって言うわけじゃないけど、ロリコン VS 熟女好きってどういう構図になるだろう。まあそれはいいとします。次行ってください。おまあプレゼントとしてはダトちゃんが子供がもらうとは考えたらどうする。最近の子供進んでますね。バラを欲しがるってどんな大人の。レンジャーか。レンジャーが頼んだもんかの。え、レンジャーはもらったはずなんやけど、レンジャー以外に大人びた子供がおるってことになります。とりあえず次行くぞ。これは何じゃ。暗雲プレゼントよくわかりませんね。てか作者さんとも同じ名前だ。なんでこのやつは自分の名前をプレゼントしようとして自分の名前を広めようというやつか。悪どいの。いや、そんな悪どいとか言っちゃダメでしょ。その悪運さんって方がこの動画見てくださっとったらどう思うことか。悪どいけど、あと4個。おい、キララちゃんって誰じゃ。これを欲しがるのは死神さんだけですから、俺らを欲しがらないから。これを熟女に着せたらどうなるかの。考えたらダメ、想像したらダメです、妄想です、それはダメです。あと3個。おう、彼女にパターン出てきた。2パターン目じゃと。てかもうこういう発想みんなよくやるの。ほんとだよ、みんな考えることをちょっと偏ってないから、勉強時といいプレゼントとしプレゼントで欲しい手に入れるもんじゃないし。違う、この彼女なんかちょっと幼児体型なんやけど。てか幼児ないかの、さっきと大人とは打って変わってちょっと幼児っぽいぞ。だいたい2等身 2.5 等身ぐらいやけどの。ロリの彼女なんじゃ2パターンあるんや。彼女っていうプレゼントに対してもどんな彼女って頼まな、ちゃんとした自分の好みの彼女が届かんわけですね。届くとかそういう言い方したらダメだけどの。じゃあラスト2個。なんか方向性変えてきたぞ。チケットや、彼女自体をもらうんじゃなくて彼女のところに行けるためのチケットみたいな。方向性変えてきたよ本当に。チケット制になっとる、彼女チケット制になっとるぞ。アイドル的な感じじゃ。あ、だからさっきのあの愛っていうやつを内輪で持ってアイドル的にこの彼女のチケットを持って行ってわーってやるんですね。それ彼氏じゃなくてファンじゃの。
よくわかりませんね、この世界観。というわけで、ラストですね。行くぞ、ラスト。ダジャレ、おつ。熟女といってもの、50代とかいうそういう中年間に限定して好きなんじゃ、わしは。やっぱ人生たくさん生きてきた中で落ち着きっていうのがあるのがね、そこが魅力的だとわしは思うんじゃ。あと何といっても宣伝タイムで熟女について語らないでください。